ダブルメインイベント第1試合です。第3代クラッシュ女子アトム級王座決定トーナメント決勝戦。さあ、クラッシュ女子に新たな歴史が刻まれる戦いです。第1ラウンドのゴングを聞いています。女性、女子、女の子がね、こう今クラッシュのタイトルを争うってすごいことですよね。はい、はい、いっぱい練習していって今日このリングに勝ってるということだったので、ね、どういう展開になるかちょっと楽しみですよ。はい、さあリスタートです。残り1分を切っています。第2ラウンド、石川さん、勝負の展開としてはこの菅原の脅威を思えばどう潰すかっていうのもありますよね。もったいないな、危ないなと思いながら、ここで第2ラウンド終了です。まあ、準決勝終わってからパンチを、ね、磨いてきたという、はいはい、話もあった菅原なんです。自分のペースに完全に持っていききれないところに意地を見えますよね。そうですね、萌選手の負けん気の強さと菅原選手の冷静さが、18歳の萌か21歳の菅原か、時間がない。ここで終了のゴングです。